じゃあ今日の仕掛けを。今日の仕掛けをちょっと今から作る。めっちゃファミリースピンって書いてある。せやな3分目のフィッシングマンです。最近買った？一昨日ぐらい。そういえばうん。忘年会うん。何時でしょう。見事に誰からも返事来ない子ができる。ああ。でもあれ希望がないってことやろ多分。そうそうそう。だからワッタンが多分遅なる言うてんの。その仕事終わって来れたら行けるみたいな感じか。そうそうそう。で下手したら8時ぐらいかもって言ってたから。あってことはその、まあ、3時とかから始めてもらうともうみんなあ。もう潰れてみんなまうからグデグデなるから。そんなまあ7時ぐらいにするか。7時やと逆に水島があだから5時ぐらいに始めて、あ。あまあ、ワッタンもしかしたら早かったら7時とか終わるかもしれんからワッタンが合流する頃に1次会が終わるぐらいにあ。の時間帯がいいかなと。なるほどね5時ぐらいがいいんちゃうか。な5時で。じゃあ5時で昔は温泉とか行ってたな。有馬温泉とか行って、これって今もしかして撮影してる？一応音声入ってんねんなこれ。入ってるけど別に音声入れんでしょ。回してるけど別に使わんでもいいしっていうかもうええか。